故田口菊屋氏追悼花火の打ち上げです。故田口氏は今ある玉村花火大会の生みの親でありましたが、今年1月ご逝去されたため、有志の方51名が特別協賛を募り、個人のご冥福を祈り打ち上げるものです。心静かにご覧ください。
続いて広幹道開通記念花火です。花火によって新しい道路の状況と住民がそれを歓迎し祝っている状況を表現します。あなたはそれを感じることはできますか？